ちゃんお疲れ。お疲れ。やべえ。やばいね。最高。モザイクにしてなんか振ってるみたいなタバコ以外ないじゃんそれいいね。そういうことじゃないんだよユッキー強くなってきたな。手出しにしてみないと焼き鳥の職人が憧れてたもんね。なんだこいつ。綺麗な。
気持ちいい。わがまま感が一人一パックがもうないよ。あ、じゃあこれがビール景料理人になって新料理人やったことに
あ、いいよ、いい、かける。最高じゃん、これ。あ、